皆さんこんにちは、しょりみチャンネルのしほです。はい、ということで今回はですね、今回はお知らせ、そうですね、お知らせ動画でございます。お知らせ動画、そうですね、サムネをもう見てるので皆さんどうしたのってなってるかもしれないんですけど、はい、あとサムネわかんない、想像ができないものが、さっきの写真、あああれね、あ、うんうんうん、あれね、あれです。はい、ということで、まあ、まずね、今週の翔ちゃんの様子をまずお話ししたいと思います。今週はですね、まあ、翔ちゃんにとってどんな日でした、どんな感じでしたか。最悪で、最悪週間みたいな、最悪週間みたいな感じだったよね、うん、なんか月曜日から学校帰ってきてからなんか頭痛いって言ってたね。頭痛くてだるくて、だるくて、そうそう、でね、早々にね、寝てたんだよね、もう。そうでしょう、私は大好きなカレーを食べずに寝ました。そう、夕飯ね、翔ちゃんの大好きなカレーだったのにカレーも食べずに寝て、がもうめっちゃ心配でさ、パパとか絶対風邪だよねなんて、風邪ひいちゃったよねとか言って言ってて、やっぱね、最近ほら寒かったり暑かったりでさ、気温のさ、差が激しくて体調崩す人が多いじゃん、今の時期ってやっぱり、うん、それだよねなんて言っててさ、公式 LINE でも志保ちゃんが風邪をひきましたってなんかすごい短い動画を上げてて、ねえ、本当にやめてくれないそういうのって思うんだけど、私風邪ひいてないから、熱出てないから、パパがもうてっきり志保ちゃん風邪ひいちゃったと思ったらしくて、ね、そう、もし気になる方がいたらね、公式 LINE始まってますので、しほりみの公式 LINE でしか見れない動画が上がってるので、え、動画撮ってんの、うん、え、動画、動画パパが編集した怖い、ちょっと怖い話とか、あ、それを上げてたり、まあ、日常的なね動画もたまに上げてたりするので、もし気になる方はぜひね、お友達登録していただいてバーコード貼っとくので、え、風邪をひきましたって動画があるの、うん、なんか数秒のね、翔ちゃんが今日風邪をひいてしまいましたみたいな動画が乗っかってると思います。もうやだ、やめてくんないで、それについてなんですけど、てっきりね具合が悪そうだったし頭痛いとか言ってたので、でも熱もないし咳が出てるわけでもないし鼻が垂れてるわけでもないしだったんですよ。でね、ただこうだるくて頭が痛いみたいな感じだったんですけど、まあでも次の日ね、もう起きたらもう普通に学校にも普通に行けたし、別にその時はもうすっきり、まあ起きてすっきりっていう顔してたので、うん、何だったんだろう、疲れが溜まってただけかなっていう、まあ気温で体にもね負担がかかってると思うんだよ、その急に寒かったりになってね、うんうん、多分疲れがね溜まってたのかなって思いました。なのでね、全然風邪じゃなかったっていう感じで、でもまあ1週間のその月曜日の始まりがそうだったから、今週はなんかこうダラダラとねなんか過ごし、で今週運動会だったんですよ。でりみちゃんが水曜日に運動会で、でしほちゃんが金曜日最後の日に運動会だったんですね。はい、でまあ運動会は無事にね、まあなんとか雨も降られず終わったんですけど、そのですね、午後ですよ、昼休みまあ事件が起きまして。でさ、その日さ、パパがさ、しほちゃん怪我したんだってって電話がかかってきたって言ってて、学校から電話がかかってきたってパパがびっくりしたような感じで言ってきて、なんか先生からね、しほちゃんが遊んでる昼休みで鬼ごっこをしてる時に怪我をして、子供の怪我をして相当な怪我っていうか、広い面積っていうか、なんていうの、面積広かった、面積が広い感じで結構こう怪我をしてるっていう連絡を受けたらしくて、もうびっくりで、迎えに行った方がいいんじゃないのと思ったんだけど、別に迎えに来てくださいとか言われるわけではなく、ただ怪我をしたので家でね安静に過ごさせてくださいっていう感じだったんです。もう要は動くなと、家でおとなしくしろっていう多分先生のね感じだったので、でもすごい心配じゃないですか、急にそんな怪我したっていう風に電話があったんで、わざわざね、ねえ、しほちゃん帰ってくるの待って、帰ってきたら普通に「ただいま」って感じだったんですよ。あれと思って。でもですね、実際やっぱ
怪我はしてて、ちょっと分かりづらいんですけど、ちょっとこの辺っていうのだけ教えてあげて。ここです、この辺。そうそうそう、このなんか、ももの上、裏の上あたり、お尻の下ぐらい、ちょっとなんか見せることはできないんですけど、ここをね、結構、ブワーってすりむい、もうすごいブワーってこうすりむいてんですよ。なんか、スライディングしたような形に、コンクリート。コンクリートを左側、ズローうわー痛い痛い。で、その時スカートだった、ミニスカート履いてて、もう生足だったんですよ。そこでコンクリートの上をブサーッとすっごい。でもね、長いね、ね、靴下履いてたわけ。でもちょっと落ちてた。でも靴下履いててもさ、ももは守られないわけじゃん。もうみんな聞いただけでうわーってなるんですけど、もうまあ傷口もね、まあ結構まだバーってすった感じでぐちぐちはしてて、今ね、ワセリンとか塗って治してるっていうか治療中なんですけど、はいはい、まあでもね、まあそこまで深い感じではないので、まあ広く浅く、まあ浅く、まあ結構ぐちぐちはしてるんですけどね、まあでもまあね、時間が経てば大丈夫かなっていう程度で済んでよかった。もママさ、すごい広範囲で怪我をしてるって言われたから、顔とかもブワーって傷とかついてるかと思って、マジ？もういろんなところ、顔とか肘とか足とかも全部ブワーってなんか傷ついてるのかと思ってさ、ドキドキしたからでも足だけでまだ良かったです。手もよ。まあ手もでもちょっとじゃん、手は、うん、ちょっとここが、まあそれはしょうがない、それは日常茶飯事でしょ、この辺傷つくのということで、はい、昨日はね、もう帰ってきてからね、ずっとね、足がやっぱり痛、傷口が痛いということで、歩くとやっぱさ、このももの裏ってさ、ちょっとなんかこう伸縮するからやっぱ痛いよね、歩くとね、うん、歩いたりすると階段が辛かった、学校の階段が、あの痛みに慣れてなくてね、すっごい痛くて、右だけで歩いてさ、1、2、1、2って歩いてて、そうね、周りの人に結構見られた、何も怪我してるからだからね、昨日は家ではゆっくりさせて、うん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 、撮影とかもね、りみちゃん一人で頑張ってもらって、しょうちゃんゆっくりしてもらったんですけど、はい、はい、まあでも今日はね、もう一晩経ってだいぶね、痛みにもまあ慣れたって感じがあるのかもしれないけど、慣れましたもん、全然、はい、痛いっちゃ痛いんだよ、そうだけど、もう一日経って慣れちゃって、もう全然平気よそうでね、今日ね、どこ行くんですか？映画館、鬼滅の見に行きます、お友達と3人で鬼滅のね、映画を見に行く、もうずっとね、予約もしてずっとね、もうね、ずっとね、予定してたことなんで、昨日ね、行けるかななんてね、言ってたんだけどね、まあ、でも大丈夫そうだね、バッチリよ、バッチリ行ってきます、もう泣いてきますね、泣けるみたいだからね、見た人も多分いっぱいいるんじゃないかなと思うんだけど、なんかね、どうしても赤座の声が聞きたい、赤座がどんな声なのか全然想像つかなくて、まあね、このね、土日っていうか、まあ撮影今してるのが土曜日なんですけど、この動画がいつ上がってるかまだわかんないけど、まあこの週末にね、見る人もたくさんいると思うんだけどね、そうですね、まあ、ほんとせ、なにすごいよね、鬼滅現象が今、すごいですね、すごいまあ、人気だからね、いいです、はい、はい、ということでね、今からも翔ちゃん映画に行かなきゃいけないので、この辺でということで、まあ翔ちゃんのこのね、1週間の様子、もうほんと1週間だるかったね、水木も、月曜日のだるさからではないんだけど、まあ完全に 100% 元気ではなかった、ちょっとだるだるだるみたいな感じだったね、でも別に風邪ひいたってわけでもなさそうだし、熱もない、咳もないし、何も症状がない、ただちょっとだるいかなっていう、まあ疲れだよね、多分ね、寝れば治るみたいな感じだったからね、昨日ずっと YouTube 見てました、そう、昨日はね、ゆっくりしなーなんて言ったら本当にもう YouTube 見てね、めっちゃ笑ってた、ここでね、寝転がんで、そうそうそう、めっちゃくつろいでました、まあそういう日もね、大事だよね、しょうちゃんはやっぱさ、撮影するかお友達と遊ぶかっていう放課後の過ごし方がほとんどで、なかなかこう家で横になりながらテレビを見てゆっくりっていうことがほぼない生活なので、たまにはね、そういうこともいいのかなって昨日思いましたね、はい、まあ、そういう日を ね、なるべく作って行かないとやっぱ体が悲鳴あげちゃうので、ね、体悲鳴、
まあ、土日もやっぱ YouTube とかやってるとさ、お出かけして撮影したりっていうのが多いので、なかなか家でゴロゴロっていうことがないからね。ないですね。だから、まあ、そういうのも大事なのかなってちょっと思い始めてる今日この頃でございます。はい、ということでもう急がないとね、もう行かなきゃ、ね、はい、ということで今日はね、しほちゃんの1週間の様子をお届けいたしました。まあ、怪我をしてしまったんですけども、はい、まあ、そこまで心配いらないかなという、ただびっくりしたという週の最後にあと、あとね、あとね、あとね、はい、パパのね、しおがね、うん、風邪をひいたっていうのは、そう全然風邪ひいて、私めちゃくちゃ元気よ、うん、だから大丈夫なんです、まあ、それをちょっと訂正したいって本人が言うので、はい、はい、まあ、風邪ひいたなって勝手に親が思い込んじゃったんですけど、思い込んでるだけなんです。全然なんか疲れが溜まってただけで元気でしたっていうことを伝えようかなっていう動画でしたね。はい、はい、そうですね、はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。ということで、それではバイバーイ、行ってきます。いらっしゃい